アイドルマスターディアリースターズ発売ということで、ちょっと今だってやってみようかなって思いました。貸します。貸します。全然貸しますね。はい、先輩プロデューサーの皆様、お疲れ様です。アシスタントプロデューサーの佐藤と、アシスタントプロデューサーの菓子です。佐藤さん、はい、アイドルマスターは今年で何周年を迎えたかご存知でしょうか？もちろん15周年でございます。はい、そうです、もちろん15周年ですよね。はい、ということはアイドルマスターには15年分の長い歴史があるんですよ。そこで今日は15周年の生配信でも公開されましたあの長い年表を使ってアイドルマスターの歴史を振り返っていこうと思うんですよ。いやでもあれすっごい長かったですよ。めっちゃ長かったんですよ。配信で公開されたのがこちらなんですけど、いやちっちゃい、冗談だけどこれ全部びっしり書いてあるんです、ちゃんとしっかり本当はね。これをね、あの一瞬ですドンで終わらせてしまうのはあまりにももったいないよということで、この年表を詳しく振り返っていきたいと思います。なるほど、先輩方準備はいいですか？では振り返っていきましょう。アイドルマスターの歴史は2001年から遡ること始まります。はい、2001年にね、最初アーケードゲームとしてね、こう開発されておりましたということで、うんうん、はい、そこからねアミューズメントショーがあったりとかがありまして、そしてついに2005年アーケード版アイドルマスター稼働開始ということで、はい、この時はね、まだナムコプロは13人ではなかったんですよね。そうなんですよね。はい、当時はこうアイドルゲームというのがね、こうアーケードゲームあるっていうのがすごく新鮮だったり、カードゲームを使ったシステムだったり、全国対戦があったりということで話題を呼びました。はい、そしてアイドルマスター初の CD、はい、シリーズですね、はい、マスターピースということでね、聞き覚えのなるあるワードなんですけどね最初はね、魔法をかけてに始まりと CD シリーズがスタートしていきました。はい、続いて2枚目ですね。2006年1月に、うん、赤羽会館にてアイドルマスターマスターピース発売イベント開催、ラジオなんかもねこのタイミングで始まりましたね。そうですね。その後に、7月新木場スタジオコーストにて、アイドルマスターファーストアニバーサリーライブ開催ということで、ここでファーストアニバーサリーライブだったんですね。当時やっぱりその声優さんたちがこうライブするっていうのもやっぱ珍しい頃でしたから、大きなライブがあるっていうのはやっぱり感動と衝撃といろいろあったんじゃないでしょうか。そうですよね。はい、続きまして2007年 Xbox360 用ソフトとしてアイドルマスターが発売。はい、コマスでございますね。はい、家庭用にね、移植されたということで、ここからね、うん、どんどんアイドルマスターに触れやすくはなったんじゃないですかね。やっぱりそうですね、うん、ここからね、うん、どんどんプロデューサーさんの、輪が広がっていったのかなと思います。そしてさっきはね、はい、13人揃ってないって言ってたんですけど、はい、ここで伏見美紀さんが、はい、初加入でございますね。ここでナムコプロがどんどん増えていくんですね、うん、はい、ということでですね、7月アイドルマスターオールスターライブ2007が開催、さらにライブがどんどん加速していきます。はい、続きましてね、アイドルマスター、ゼノグラシアの放送ということで、ね、うんうん、こちらもね、ぜひね、見てない方もぜひぜひ触れていただきたいと思いますんでバンナムフェスとかでもね、やっぱりちょっと話題になりましたんで、ゼノグラシア見てないよという方もこれ一回よろしくお願いします。はい、続きまして2007年後半ですね、はい、Go to the next stage アイドルマスターグレートパーティーということで、東京大阪で2カ所で開催された、ライブの開催ですね。そして2008年2月、はい、Xbox360 用ソフトアイドルマスターライブフォーユーが発売されました。まあ、ファン目線というかね、こうステージをこう作り上げていくということに焦点を置いた、ゲームになってましたね。はい、あとここではね、同行版の DVD とかにアニメーションなんかも収録されてね、実際にアニメーションで動いてるアイドルさんたちが見れたりもしました。続いて7月、 Go to the next stage 引き続きましてですね、サードアニバーサリーライブが開催です。はい、ここで、アイドルマスター SP の新情報が発表されて、ガラハ響さん、市場高根さんが追加されることが明らかになりました。はい、そして2009年2月、 PSP ソフトアイドルマスター SP 発売、ガラハ響市場高根が新アイドルとして登場ということで、ここで追加されたんですね。そうですね、最初はね、黒いプロライバルアイドルとして登場したんですけども、うんうん、ここからね、携帯ゲームにね移行されたので、そこでまたさらにね触れたよっていう方もね非常に多いんじゃないかと。まあ僕とかもまあそうなんですけども、そこからそうですね、やっぱり当時ね PSP とか PS とかって触りやすかったんで、こことかはねやっぱ触れやすかったものではありました。はい、ということで5月、アイドルマスター初のツアー、アイドルマスターフォースアニバーサリーパーティースペシャルドリームツアー開催ということで、ここからどんどんもうね増えてきましてね、ここで、はい、Nintendo DS ソフトで、ディアリースターズの発表なんかもねありました。ここで、でラジオ番組アイドルマスターステーション放送開始ということですね。はい、はい、じゃあ続きまして、はい、2009年の9月ですね、うん、
任天堂 DS 用ソフトアイドルマスターディアリースターズ発売ということで、DS で登場したんですよ。ここで追加されたバンナムプロの3人のアイドルさんたちですね。この頃はまだやってなかったんですけど。あ、そうなんですね。今までのゲームと違うところってあるんですか？あのですね、プロデューサーさんがこういるわけではなく、3人の視点でこうゲームが進んでいくっていうのがすごくこう新しいところではあったんですね。自分がアイドルになる。自分がアイドルっていうか、その日高愛さん、水谷絵里さん、秋月亮さんたちのストーリーを僕らが見てるみたいなイメージですね。そして、ナムコプロはコッパイドルとしてね、こう、こう先輩方としてこう出てくるわけなんですけどね、またそこがねすごい力を持ったアイドルとして登場するわけですよ。まあレッスンにこう協力してくれたりとか、それこそもう次のランクはもうあなた棄権しなさい、絶対に勝てるわけないよ、なぜなら如月千早が出てくるからよみたいなね、もうねすごく少年漫画のようなね、前作のライバルキャラドーン来たうおーみたいな感じがねすごく好きなところなんですけども、はい、ちょっと今だってやってみようかなって思います。貸します。貸します。全然貸しますんで、はい、やってください。本当によろしくお願いします。はい、続いていきましょうか、はい。12月ですね、アイドルマスター2009ハッピークリスマスパーティー開催、続きまして、はい、アイドルマスターバンナムプロシークレットバレンタインパーティー、ここで戸松春香さん、花澤香菜さん、三平子さんが登壇されまして、ディアリスターズによるハローの歌唱などもありました。はい、続きまして7月アイドルマスターフィフスアニバーサリーパーティー The World is All One 開催ということで、アイドルマスター2の発表や新曲 The World is All One の歌唱がされましたということで、ついにアイマス2が発表されたんですね。続きまして9月東京ゲームショウ2012でアイドルマスター2プレゼンツナムコプロプロダクション2010年度決起集会が開催。はい、ここで黒いプロ所属ユニットジュピターが発表されました。おー、男性アイドル ね、 ね、今こそはねサイド M とかもありますけども、ここで男性そう来るかみたいな感じでね、そういった発表もございました。はい、続きまして12月フィーチャーフォン用サービスアイドルマスターモバイルエリアゲームの配信ということで、アイモバと呼ばれてましてね、あの本当に、携帯のアプリというか何ですか、携帯を使ってですね、位置情報ゲームということで、僕ちょっとこれ触れなかったんですけども、フィーチャーフォンがそもそもギリギリ分かるかわからないまあちょっと時代をねこう感じさせるようなシステム、それこそね今まであのメールが届くよってかっていうシステムはね、あのゲームでもあったんですけども、まあここがねよりこうなんか実在性を実感するようなそうですね、なってたと僕は伺っております。はい、ということで続いていってみましょう。はい、2011年1月アイドルマスター2ナムコプロハピネスニューイヤーパーティー2011開催ということで、ここでついにテレビアニメアイドルマスターの制作が発表されました。はい、2月 Xbox 360用ソフトアイドルマスター2が発売されました。はい、いやここからそうですね、先ほどあのお話ししましたジュピターの登場ですよね。うん、当時すごい大きな衝撃を生みました。そうですね、あと他にもね竜宮小町が登場したりだとか、ちつこさんがプロデューサーとしてね、参加されてたりとかもありました。そこはねアニメでも描かれています、ね、そうですね、結構そのアニメーションの方はアイドルマスター2が結構ベースになっている部分も多いので、やっぱりここはね、大きな分岐点というかねなったんじゃないでしょうか。はい、4月にはラジオ番組アイマスタジオ放送開始ということで、先日もねあの復活ありましたけどもね、アイマスタジオがありまして、6月7月にはアイドルマスター6アニバーサリーパーティースマイルサマーフェスティバルが開催されましたと、5カ所のツアーですよ。東京、札幌、名古屋、福岡、大阪を回りということで、どんどん規模が拡大していくんですね。そうですね、ここまでイベントもいっぱいありましたけどね。そうですね、やっぱりそのアニメが発表されて注目度もねこうどんどん上がっていっていますから、はい、ということで7月ついにテレビアニメ、はい、アイドルマスター放送開始、おめでとうございます。やっぱりここからプロデューサーになったよという先輩方も多いんじゃないでしょうか。はい、どうです、当時のそのアニメとかなんかあります、思い出とか。もちろんなんかゲームの中でも綺麗なこうモデルが動いてますけど、アニメのならではのこう可愛らしさとか、そうですね、アニメだからこう描ける細かい表情とか、そういうのがね、そうですね、あとやっぱりあれですよね、そのアイドル同士とかのこう関係性がねよりこう深くなっていったのかなと。そうですね、今までこうどちらかというとこう1対1というのが多かったんで、こうナムコプロっていうこう一つのこうね塊がもうねこうできるっていうのがすごくやっぱりアニメの大きいところだったのではないでしょうか。続いていきたいんですけども、あの、はい、ちょっといいですか。なんですか。このままだとさ、はい、ちょっと終わる気配が見えないんだけど。まあ、まあ全然ありますからね、全体で言うと今この辺ですね。
その辺だよね。5分の1くらいしか紹介してないよ。先は長いです。じゃあ次行きましょう。いや待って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 。それをこのペースで紹介していったら、うん、日が暮れちゃうし何日もかかっちゃうよ。いやこれでもあの一個一個のセクション日の先輩方残業増えちゃうよ、はい、あまあ確かにそれはね良くないんでね。まあじゃあこれはね、うん、まあ、ゆっくりこう一つずつちゃんとこうねご紹介していけたらと思うので。そうだよ、もうシリーズ化しちゃいましょう。そうしましょうか。うん、シリーズ化していきますってことまだここもありますので紹介していきますね。どうぞよろしくお願いいたします。お願いします。次回はアニメ放送後から劇場版アニメ輝きの向こう側へまでを振り返っていこうと思います。はい、ぜひ先輩方の思い出もコメントとかに投稿してください。はい、よろしくお願いします。今回の動画がいいなと思ったらチャンネル登録、高評価の方よろしくお願いいたします。お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。本日もお疲れ様でした。